はじめまして、キタイズラボです。今日は、老化について考えてみます。年を取ると、疲れが抜けにくくなる、傷の治りが遅くなる、筋肉が落ちる、病気も増えてくる。私たちは普通、これを、時間が経ったから仕方ない、と考えます。でも最近、この見方とは少し違う角度から、老化を考えた論文が出ました。とても面白い考え方だったので、今日は難しい専門用語をできるだけ使わずに、皆さんにわかりやすくシェアします。ただし、これで老化について全てが証明された、という話ではありません。これから紹介するのは、進化の視点から見るとかなり筋が通っていそうだ、と整理されている考え方です。この論文が面白いのは、そもそも、なぜ生き物は老いるように進化したのか、を考えているところです。進化というと、私たちはつい、生き物がより良く、より強く、より完成された形に向かっていくものだと考えがちです。でも、進化は、私たちを最後まで元気に生きさせるために、働いているわけではありません。進化が強く見ているのは、長く生きることそのものではなく、子孫を残せるかどうかです。若い時期に生き延びる、成長する、子供を残す、その子供が、また次の世代につながっていく。そこに役立つ遺伝子の働きは、強く残りやすい。逆に言えば、子孫を残した後に出てくる不具合は、進化のふるいにかかりにくくなります。進化は、私たちの老後まで、親切に面倒を見てくれるわけではないのです。例えば、若い頃には役に立つ遺伝子の働きがあったとします。成長を助ける、体を強くする、子孫を残す上で有利に働く。でも、その同じ遺伝子の働きが、年を取ってからは不利に働くことがあります。若い時期に大きな利益があるなら、老後に害が出るとしても、その遺伝子の働きは進化の中で残りやすい。つまり老化は、若い時期に有利だった仕組みのツケとして、見ることもできるわけです。もう一つ大事なのは、老後にだけ悪く働くものは、進化で取り除かれにくいということです。若い頃に命に関わるような不利な遺伝子なら、子孫を残す前に影響が出ます。そういう遺伝子は、自然選択で取り除かれやすい。でも、70代、80代になってから、初めて悪い影響が出る遺伝子ならどうでしょうか。その人がすでに子供を残していたなら、その遺伝子は進化の目からは見えにくくなります。私たちにとって、老後の病気や衰えは大きな問題です。でも進化の仕組みから見ると、主に問われるのは、子孫を残せたかどうか、です。ここに、人間の感覚と、進化の仕組みとのズレがあります。私たちは、長く健康に生きたい。できれば、最後まで元気でいたい。苦しまずに、すっと人生を終えたい。でも進化は、私たち一人一人の老後の幸せを、目的にしているわけではありません。子孫を残す時期に役立つか、そこに、強い力が働く。その後に出てくる不具合は、見逃されやすい。この視点で見ると、老化は少し違って見えてきます。老化は、単なる時間切れではありません。若い時期に全振りした進化の副作用、そして、老後に出る不具合が、進化のふるいをすり抜けた結果、そう考えると、なぜ人は老いるのか、という問いが、少し違った形で見えてきます。ここでわかりやすい例として、鮭を考えてみます。鮭は、川を登って産卵すると、その後、急速に衰弱して死んでいきます。もちろん、人間とは全く違う生き物です。でも、子孫を残すことに大きなエネルギーを使い、その後の余生はあまり重視されない、という意味では、とてもわかりやすい例です。進化は、必ずしも、長く、穏やかに、健康に生きることを目指しているわけではありません。子孫を残す。そのために必要な時期を生き延びる。そこに強く働くのです。多くの生物では、子孫を残した後の長い余生は、それほど大きな意味を持ちません。だから、生殖を終えた後の体に、完璧なメンテナンスが続くようには進化しにくい。これが、この論文から見えてくる、老化の基本的な考え方です。今回はまず、老化を進化の視点から見ると、時間が経ったから仕方ない、だけではない、という話をしました。進化が強く見ているのは、長く生きることそのものではなく、子孫を残せるかどうかです。若い時期に役立つ仕組みは、老後にツケを残しても、残りやすい。老後にだけ出る不具合は、進化のふるいをすり抜けやすい。そう考えると、老化は、若い時期に全振りした進化の副作用として、見えてきます。この論文の考え方だけで見るなら、繁殖期を過ぎた後に体が衰えていくことは、それほど不思議ではありません。進化が強く見ているのは、長く生きることそのものではなく、子孫を残せるかどうかだからです。他、人間について考えると、ここで一つ、気になることがあります。最後の子供が独り立ちできる頃を過ぎた後、なぜ人間は、他の多くの生き物のように、
すぐに死んでしまわないのでしょうか。なぜ人間にはその後も長い老後があるのでしょうか。この問いについては次回もう少し考えてみたいと思います。今回はまず老化はただの時間切れではなく、進化が若い時期を優先した結果としても見えてくるという話をしました。皆さんはどう思いますか？それでもやはり老化はただの時間切れなのでしょうか？それともこの論文が示すように進化が若い時期を優先した結果なのでしょうか？あるいはまた別の理由があるのでしょうか？よければコメントであなたの考えを聞かせてください。そして次回の続きを見たいと思っていただけたら画面の K のアイコンからチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。キタイズラボでした。今日は老化を進化の視点から考えてみました。